こんにちは。こんにちは。お疲れ様です。お疲れ様です。そうですね。僕的には2020年すごい環境が変わった年もあるんですよ。というのも2019年までは本気で箱根駅伝目指して、その中で勝負の世界で生きてきて、もちろんその中でも楽しさありました。結果を出すことの楽しさとかもたくさんあったんですけど、やっぱ2020年はそれと違って走ること自体の本質の楽しさを見出すことができたのかなっていうふうに思うんですよ。2020年は、3月20日からランニングかけるコメディの YouTuber として、市民ランナーという形でね、走る楽しさだったり、箱根駅伝の面白さを伝えるということで YouTube 活動を始めました。その中でたくさんの市民ランナーさんと結構触れ合う機会が増えて、やっぱ今までは結果にこだわって、自分の走りを追求してきたわけなんだけれども、2020年は誰かと一緒に走ったりとかコミュニケーションを取ったりすることで、改めてその走る楽しさを共有し合って、その中でも自分がランニングってこんな楽しさもあるんだっていうのを改めて発見できた年かななんて思うんですよね。僕 YouTube 活動をやることによって、僕が頑張ってるから私も頑張ろうとか、今まで全く陸上とか走ったことない人でもタムジョーを見て走ろうと思えたとか、最近ちょっと走るモチベーションが落ちてるんだけど、タムジョーが元気に頑張ってるから俺も改めて頑張ろうと思えたっていうコメントとかすごいたくさん来て、でそのコメントを見て逆に僕も自分自身のやる気にもつながったし、僕もみんなにもっと元気を与えたりとか、ランニング楽しさを伝えるためにもっと頑張ろうっていうふうに思えたので、その面で2021年はもっと全国の人と触れ合って一緒に走ってランニングの楽しさを分かっちゃいたいなっていうふうに思いました。僕の目標としては全国のランナーさんと一緒に走りたいっていう思いがあったんで、2021年はもっと全国回って、そのたくさんのそのランナーさんと触れ合って走ったりして、ランニングの楽しさとか面白さを伝えたいなって思いますね。そうだね、マラソンは実を言うと僕は学生の時はもうやんないって思ったんですけど、でもやっぱりマラソン始めようと思ったのは、市民ランナーさんとマラソン通して触れ合ったり、マラソン知識とかを僕自身が経験することで伝えられる部分があるんじゃないかなと思って始めようと思いました。では今年マラソンに出場するわけだけれども、2020年から結構マラソン練習してきて、その中でも YouTube 見てくださる皆さんがすごい参考になりましたとか、自分もその練習やってみようと思いましたとか、そういう声もあったりとか、あとこうしたらいいんじゃないかなっていうのをトップの選手とかに僕も学ぶことができて、その面でもマラソンを始めるにあたってたくさんのまたランナーさんと出会いとか触れ合いがあったので、自分自身でも改めてランニングの楽しさを学ぶことができました。2020、そして今年、社会情勢の影響で今までのランニングの日常が変わりつつある。運動不足や精神的な不安を抱えやすい年になった。そんな時だからこそ新たなランニングの可能性を見出して健康と心の安定につなげてほしい。僕自身、悲しい時、辛い時、苦しい時、失敗してしまった時、その全てを走ることで解消できた。走った後の達成感、爽快感は今でも忘れられない。ランニングがない人生はありえなかった。そんな大好きなランニングの面白さを皆さんに伝えたい。この世の中だからこそ、スポーツを通じて幸福な生活を送るサウンドマインド、サウンドボディを掲げて2021年新たな一歩を踏み出そう。皆さんの2020年のランニングの振り返りとか、あと2021年の
ランニングを通じての抱負なんかはね、ぜひコメント欄で、皆さんと共有し合って、気持ちを高め合って、もっとランニングって楽しいものだなっていうのを皆さんと一緒に僕もまた学んでいけたらなと思います。2021年、たくさん走って健康だって元気でいきましょう。いくぜ。皆さん見てくれてありがとう、ありがとう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。